オラらの無念を晴らすんじゃ。犬では早速待ってみせろ。今こそ名乗れ。我が名は犬王。俺が聞いてやる、お前たちの物語を。まだ足りぬ。自分たちがこの世にいたことを誰かが知るだけでいいんだ。それで報われる。俺たちはここにいるぞって。我らは今ここにあり、我々の物語を消させはせぬ。ここから始まるんだ俺たちは。